しい場所なの。どうからはあなたがご主人様、絶対に大切にしてよね。ちょっと何するの、こんな平和な私を歌わせないで。ちゃんとあなたの言葉と想いを伝えさせて。あの時私を飼ってくれた本当の意味は違うでしょう。私にもっと歌わせて。世界であなただけの歌姫なの。あなたに出会ってからの私の想いは秘密なの。どうもまたあなたのレッスンが楽しみにして